足を組んだり足を投げ出されると通路が狭くなりますのでおやめください。駆け込み乗車は出口からおやめください。本日は市営地下鉄東山線をご利用いただきましてありがとうございます。この電車は宇治川岡行きです。次は東山公園、東山公園、臨港信頼人間の駅です。ライター長期化の無料工事最終回、東山大田方面は運転を再開。次は星ヶ丘、星ヶ丘、愛知淑徳大学星ヶ丘キャンパス高校中学校、メガネ音楽部眼科のメガネの和光修学大学、富山科学園大学吉ヶ丘キャンパス方面は運転を再開。
路のことならトヨタモビリティ東山や林野店、企業機関ビブテの中台クリニック、生協の店で東急ハイツ林野店方面は次は本郷優先外科有眼検診実施の丸本レスト方面は次でお降りくださ皆様ご乗車ありがとうございました。次は藤ヶ丘終点です。いつもご利用の方はお乗り換えです。名古屋インター東台湾フードカフェの交通モンキーズホーム